線は東京の高尾駅と山梨県の大月駅の間の上下線で午前10時過ぎから運転を見合わせました。横浜線は午前11時半頃から町田駅と西本駅の間の上下線で運転を見合わせています。首都圏の私鉄では京王線が八王子市の北野駅から北尾線口駅、また調布市の調布駅から相模原市の西本駅の合わせて3区間で午前11時頃から上下線で運転を見合わせています。小田急電鉄は運休の期間について一部の列車を除いて上下線とも当面運休しています。また京浜急行や東急電鉄、京成電鉄、それにゆりかもめは列車の本数を減らして運休しています。このほか静岡県内を走る京浜急行は午前7時半頃から全線で運転を行っています。雨が降り続いている北海道では湾岸後に川の水位が非常に高い状態が続いています。台風の影響で再び雨が強まり、明日にかけて局地的に非常に激しい雨の恐れがあり、川の氾濫や土砂災害などに引き続き厳重な警戒が必要です。北海道では今月19日の降り始めからの雨量が多いところで350ミリを超え、平年の8月1ヶ月分を上回り、大雨となっています。午前11時までの1時間には北海道本関市町で20ミリの強い雨を観測しました。北海道ではこれまでの雨で地盤が緩み、土砂災害が発生しやすくなっているほか、川の水位が非常に高い状態が続き、設計上堤防が耐えられる水位の高さの上限とされる計画高水位や氾濫の危険性が高まっている氾濫危険水位を超えている地域があります。この後、局地的に激しい雨が降る恐れがあり、台風9号の接近で明日の明け方からは局地的に雷を伴い1時間に50ミリ以上の非常に激しい雨が降る恐れがあります。明日昼までに降る雨の量は北海道の多いところで200ミリと予想されています。引き続き川の氾濫や土砂災害に厳重な警戒が必要です。今後の雨と風の見通しや防災上の注意点などについて気象情報担当の佐藤さんです。今日の日中は関東を中心に大荒れの天気となる見込みです。まずこの時間の雨雲の様子を見てみますと、台風中心付近の非常に発達した雨雲、関東を中心にかかり、1時間に80ミリ以上の猛烈な雨が降っているところもあります。それでは台風の情報です。強い台風9号は西大島付近を北上しています。時速25メートル以上の暴風域に伊豆諸島や伊豆半島、また関東の南部の沿岸部で入っているところがあります。この後の予想です。この後10時には関東の南部の沿岸部に暴風域を伴って上陸する見込みです。そしてこの後夜には暴風域を伴って暴風南岸へ進む見込みです。さらに明日の朝になりますと北海道付近へ進む見込みです。この時間の雨の様子です。この時間、東京の青梅市では1時間に90ミリの猛烈な雨が降っています。また関東の南部の沿岸部